失礼いたしました。嬉しくなっちゃった。なんか、あんまりさ、ルーはさ、くしゃみをうまく出せないからさ、みたいなところで止まっちゃうからさ、嬉しい。今めっちゃ出た、ちゃんと。懺悔。すいませんでした。申し訳ございません。だとか思うんだが。そういうことじゃないの？そう来なくてはね。早く食べれるぞ。しました。今日もチェクチーがこぼれ出てしまいました。内なるチェクチーを解放する時が来たみたいでした。失礼いたしました。くしゃみはミュートしない派です。太陽の。あ、よいしょ。よいしょ。はい、失礼しました。めちゃめちゃなくしゃみ。とっても偉いです。皆さん。くしゃみが出ました。Sorry. Holy. Let's grab a new fuel tank. Thank you. 助かるー。気持ち悪いな、貴様ら。気持ち悪いな。ただの生理現象じゃねえかよ。何が助かるじゃん。ダブルサイズの場合ブレスユー。 Thank you。 はい、次の話題いきますか。ブレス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 してないです。